どうもよろすこです。3年前に買ったこの GSR250 なんですけど、とうとう5万キロ走ったので、記念にね動画を作っていこうと思います。教習所出て最初に買ったバイクがこの GSR250 になるんですけど、最初はねこのバイクを買う予定ではなかったです。もともとはね、ツーリングセロを買おうと思ってヤマハのお店にね行ったんですけど、お休みだったので仕方なくね鈴木のお店に行ったっていう感じで、そして V ソロム650ですね、それを眺めながらこれ欲しいなーってね思ってたんですけど、まあ大型バイクだってね乗ると思ってなかったんで、中型のね免許しか取りに行ってなかったですし、あと教習所でね散々転んでたんで、まあ今は乗れないということで、まあ練習用ですね、ちゃんと運転できるように練習用として第2候補だったこの GSR250 を買うことにしました。もちろんね転ぶことっていうのはね確定してるんで、転んでもよく目立つようにね、はい、赤色を選んでみたり、あとは転んでも大丈夫なようにエンジンガードをつけてみたり、まあ、そんなことをしてたんでね、納車500キロで初めて転んだんですけどね、まあ、それからね今に至るまで何度も何度もね転んでるわけなんですけど、まあ普通にね自走してくれますし意外と大丈夫だったんで、よくねお世話になってましたっていうエンジンガードです、はい、まあそんな感じでね練習用にっていう感じで買ったこの GSR250 なんですけど、想像以上にね思った以上に本当にねいい練習台になってくれました。まあどこが良かったのかっていうとね、教習所に近い外見とか車重とか、まあ似ているところがね多いので、パワーが大幅に下がった教習車っていう、そんな感じですね。まあ個人的にはそんな感じに思ってたんで、比較的ね、安心して走れました。まあ他にもですね、まあメンテナンスで言うと、まあ、最初はね、チェーンの注油からメンテナンスを始めたわけなんですけど、オイル交換とかプラグ交換とか、そういうね、消耗部品交換するときに、やっぱりね、センタースタンドがあると手入れがやりやすかったり、あとはね、もう丸出しのネイキッドですから、まあフルカウルなんかと違ってね、カウルなんかを外さなくて済むことが多いので、まあ手間は少なくてやりやすかったかなっていう、そういう感じにもなってますね。まあもちろんね不具合の方も走れば走るほどにね出てくるようになるんですけど、まあ今までのところですね、5万キロ走ったぐらいでは、まあ、自走ができなくなるようなそういったね不具合っていうのはなくて、まあもちろんねまあ、右側の、スロットルみたいな感じで左側のねグリップもくるくる回ったりっていうねちょっとめんどくさいやつですね、そんなのがあったり、あとはウォーターポンプのオイル漏れですね、これはめったにないとは思うんですけど、まあ、私の場合だとねありましたっていう、そういうのがあったり、あとはねクーラントの漏れですね、これはなんかよくあるらしいんですけど、そういうのがあったり、あとはホイールのベアリングですね、ここもタイヤ交換の時にねなんかガタがあるから交換した方がいいっていうことで交換したり、あとはリコールがあってね、まあ、そこも直したりっていう、まあ、そんな感じで定期的にね修理に出すようなことはありました。まあそれにね一度も手をつけていないフロントフォークとかね、オイルは滲んでるんですけど5万キロ全く何もしてないっていうねフロントフォークとか、あと同じくね5万キロ一度も変えてないチェーンとスプロ系ですね、はい、そんなところもねまああるんですけど、まあ、消耗品とかね不具合が出たらその都度交換するようにはしてるんですけど、今のところね問題がないっていうところはずっとね手入れせずに使ってるっていう、そんなところもあります。まあ練習台としてのね極めつけっていうのが日本一周ですね。最初はまあやる予定とかなかったんですけど、まあやりたくなったんでね、大量の荷物を乗っけて海沿いをうろうろと走りながら全国走ってね、まあ、初めて行くところばっかりですから、その上にキャンプ生活ですからね、大変なこともまあたくさんね、はい、もうたくさんって言葉でね収まりきらないぐらいたくさんありましたけど、キャンプツーリングのね経験が一気に増えたんでね、もうどこへでも行けるように、はい、思い立ったらどこへでも行けるようにね、そんな感じになりましたねはい、まあチェーンの注油とかねオイル交換ぐらいしか、まあほんとね日本一周中は何もできてないんで、まあ、もちろんね不具合も出てきたりするんですけど、まあさっき言った
クリップがくるくる回るっていうね、あんなのも出てきたんですけど、まあそんなにね大変なこともなくて、まあ、大した問題もなくね無事に走り切れたので、なかなかにね耐久性の高いバイクなんじゃないかなといった感じに思います。まあこんな感じでですね、最初はまあ安くていい練習台っていうことで買った GSR250 なんですけど、もう十分にねもう目的を果たせたっていう、日本一周までしたらもう十分だよっていうことでね、 V ストロームに乗り換えっていうのもまあいいんですけど、まあ日本一周でねお金が完全になくなったっていうか、あとね免許も取ってないんですよね、ということで乗り換えはできないんで延期っていうことで、まあこれからもね私の GSR250 廃車になるまで楽しませてもらおうとね、そんな感じに思ってます。はい、それではご視聴ありがとうございました。